ガレリアのデスクトップパソコンを、ドスパラより購入。使用開始当日から、イオン、発生。それでは、実際のイオンを、お聞きください。ケースからイオンが発生している可能性があると考え、ケース、左側、を取り外して、数日様子を見ましたが、イオンは発生しませんでした。ドスパラサポートセンターに相談。ケースの左側面からイオンが発生する事象は、ケースの金属部分とプラスチック部分の熱膨張率の違いでイオンが発生する可能性がある。他のお客様でも同事象が発生しているので、ケースを交換してイオンが解消している場合もあるが、お客様の設置環境にも依存するので、治らない可能性もある。交換してみますか？とのことでしたので、ケースの左側面を交換することにしました。交換用のケース、左側面カバーが届きました。交換用のケースに案内状が同梱されていました。製品に不具合があるので交換してくださいという内容です。交換用のケースを取り付けます。Windows 10のプロダクトキーは古いケースから剥がし、交換するケースに貼り付けています。ドスパラサポートセンターに相談。ケースを交換してもイオンが治らない旨を伝えたところ、パソコン本体を修理センターに送って原因を調べてもらうか、もしくは、そのまま使用するかを決めるよう言われました。以前、ガレリア、パソコンの修理に半月ほどかかったので、調査に出して、これ以上、パソコンが使用できなくなるのは嫌だったので、調査に出さないこととし、独自に対策を検討することにしました。イオン対策を考えてみました。ケースのプラスチックカバーを留める金属部分と、それを引っ掛けるプラスチックの穴との熱膨張、収縮で音が鳴っていると予想しているので、以下の対策を実施して効果を確認しました。1、ケースを付けない。2、ケースのプラスチックを取り外す。3、ケースのプラスチックをケースの外側に付ける。4、ケースのプラスチックを留める金属部分を緩める。対策1、カバーを外したままにする。1日使用し、イオンは発生しません。ただ、ファンの音や排熱、見た目の問題があります。対策2、カバーのプラスチックを外す。12箇所の留め金部分が寝ているので、マイナスドライバーで起こします。使用工具、マイナスドライバー。留め金の位置。留め金を1本ずつ起こしていきます。プラスチックカバーが取れました。対策2、プラスチックカバーなし。イオンなし。対策3、カバーの外側にプラスチックカバー。イオンなし。透明なビニールテープで固定。さすがに見栄えが悪いですね。対策4、留め金を緩める。イオン軽減。カバーにプラスチック部分をはめ、留め金部分を緩めに倒します。丸の12箇所。留め金部分を拡大。通常の倒し具合です。緩めの倒し具合で、この状態にします。留め金を浮かせています。わかりにくいと思いますので、もう一度、説明します。緩めの倒し具合で、この状態にします。留め金を浮かせています。何度も留め金を緩める、留めるを、繰り返したため、金属疲労で、留め金が取れてしまいました。実施する場合には、気をつけましょう。対策4、留め金を緩める。イオン軽減。プラスチックカバーは、はまっています。数日使用しましたが、大きなイオンは、ならなくなりました。
小さいイオンは多少発生しますが、気になるほどではない感じです。まとめ。検証結果は、サポートセンターに報告済みです。ドスパラは、24時間サポート受付してくれるので、大変ありがたいですね。イオンが発生した時は、サポートセンターへ連絡してみるのが良いと思います。致命的な故障の可能性も考えられるので、今回と同様に、ケースのイオンであれば、ケースの交換を提案されると思います。ケースを交換しても、イオンが軽減されない場合は、この動画で実施した対策を検討してみるのも、良いのではないでしょうか。個人的には、対策4がおすすめです。最後まで、ご視聴くださり、ありがとうございます。ケースイオンで、悩んでいる人がいると思いますので、この動画を作成しました。検索で、この動画にたどり着いてくれることを、願っております。よろしければ、コメント、評価、チャンネル登録をお願いします。